ちゃん朝からため息なんて乙女の悩みあっおおはよういちごさん今日もうれい顔がかっこいいね <laughs> さすがクラス1の美少女だよ <laughs> あのいちごさん今日の聖書の時間なんですけどあごめん ちょっと待ってて。おはよう。朝から元気だな。頭に響くから、もう少し小さい声で挨拶してくれよ。昨日の話の続きがしたいんだよ。相当の時間が来ちゃって、途中で終わっちゃったし。 昨日の話だけどやっぱり最後に決めたやつの方がいいかなああグラディエーターねブーツタイプじゃなければいいんじゃないかな春先にはいいと思うし 15年もみんなも朝から元気だね若いっていうのはいいものだ羨ましいよそうだね聖書の時間って何 しているからタイトルはわからないはずだけどそうそうそうだった忘れるところだったですよりっちゃんに返しとくんだった。 寂しい いいかな感想文を書いてこなかったのですか 死したのだと思う まだご自分の意見がまとまっていないのですねなら放課後先生のところにいらっしゃい神との対話を論じましょう 何がチャンスなんだいそんなにびっくりされるとなんだか傷つくんだけどね急に話しかけられたら誰でもびっくりするわよまゆりさんって見た目とは違ってがさつなのよねえ私は普通だよ 立花や白羽さんが上品すぎるだけさでもそうか白羽さんからすれば私の呼びかけはぶしつけすぎるのか。 寄りだわ。三寒四温って言葉があるから体調には気をつけないとと思っていたけど夜も暖かいわよね。 空いてるよ農作業の時風が強かったからかなうんーうまくできないな白羽さんちょっとすいてくれないかな を常備しているなんて普通女の子は持っているものでしょ持ち歩かないまゆりさんが変わっているのよへえー、そうかな私の周りでは持っていない方が多数派だったんだけど。 違違う違う髪を溶かされるのってくすぐったくてさ。 ありがとうまゆりさんも女の子だから髪は気をつけた方がいいわよ一応気にはしているんだけどね共同生活だしでもつい春先は気が流行って他のことに無頓着になって 体を動かしたい気分になるそう私は木陰でゆっくりお茶を楽しみたいけど白羽さんはどうあ私も木陰で本を読んでいた方がここでも少数派か春にそわそわするのはみんな同じだと思ったんだけどな春先には死んだ馬の首も動くっていうし。 何する怖いいや春のことわざだけど確かに絵面を想像したら気持ち悪いから食事前にやめて行きましょう白羽さん よかった間に合った、た間に合佐々木さん部屋に伺うときはノックをするものよごめんごめん約束に遅れるかと思って約束おしゃべりなら放課後にでもそっちじゃなくてそうちゃんと約束してたんだけど。 課題の打ち合わせしようって課題ってもしかして聖書のそうだよ私的にも最低質になっちゃったから2二人で考えようって。 原則アミティエ同士でで取るのが高速でしょ破ったらいけないわえそれってすすぎないででも正論です確かに食事の時間はアミティエ同士で取るのが好ましいとされているけど2年生はみんな勝手にやってるじゃないかクラスのみんなも仲いい相手と集まりだしているし。 みんながしているからいいっていうの。私、そういう考え方は嫌いよ。<laughs> まあまあ、二人で言い合ってても仕方ないでしょう。 そういうのは当人に決めてもらうのが一番いいだよね当人私が決めるのそうだよ当事者なのはスオちゃんなんだからさささこのわからず屋にビシッと言っちゃってよ あたは、うん、約束をしてしまったのだからいちごさんは、うん、そう白羽さんが決めたのよ。いいわ決まったみたいだねそれじゃあ行こうかスオちゃんうんそれじゃあ先に行くね そしていちごさんとの約束。